こんにちは、ジェンです。今回は今年登場して SNS でものすごく話題になっていた 3D アプリバレンス 3D のチュートリアルです。このバレンス 3D というアプリは iPad や iPhone で 3D の作品を作ることができるツールです。これだけ聞くと、このチャンネルを以前から見てくださっている方は iPad で 3D が作れるアプリってノマドスカルプトと何が違うのって思う方も少なくないかなと思います。なのでその特徴をサクッとご紹介すると、オブジェクトの面を触れるだけではなくて、それぞれ頂点、辺を指定できるので細かく作ることができたり、いろんなモードに簡単に切り替えながら編集することができたり、なんと AR 機能までついてます。そしてアプリ自体は有料なんですが、サブスクではなくて買い切りで 29.99 ドル、現時点で日本では4500円で購入できます。個人的にはレンダリングした時の質感がすごく深みがあってリアルなので、このバレンス 3D で作れるメタリックが特に気に入っています。 iPad で 3D を作ることができるノマドスカルプトをすでに使っている方でも、それぞれのアプリが強みにしているものだったり、作る時の工程が結構違うので、どんなものを作りたいかでこの2つを使い分けてみるのもすごくいいと思います。もしブレンダーを触ったことがあるという方は、 UI だったり使用感が結構似ているので使う時のハードルも低いんじゃないかなと思います。そしてリリースして少し後なんですが、強制終了してしまうバグもあったりして、そういうレビューもちらほら多いんですが、4月末のアップデートでそれは解消されたので、もしリリース後すぐインストールしたけどその時全然使えなかったんだよなという方は、ぜひアップデートしてみてください。では早速使い方をご紹介していきます。バレンス 3D をインストールしてアプリを開くと、最初にこういう画面になるかなと思います。ここからすでに作られた作品を触って見ることができるんですが、今回は新しくページを作りたいので、右下にあるプラスボタンをタップしてください。そうするとこんな感じで一から作り込める画面に切り替わりました。ちなみに時々セーブしましたって表示されると思うんですが、デフォルトで自動保存されるシステムになっています。何分ごとに自由保存してほしいっていう設定は、右上の歯車のアイコンをタップして、このオートセーブインターバルの分数を変更するだけで OK です。私は一旦このデフォルトのまま2分ごとの設定にしておきます。では今回のチュートリアルでは、メタリックの指輪キャンディーを作りたいので、このデフォルトで入っているボックスは使いません。オブジェクトを消したいときは、このオブジェクトを選択している状態で、右のバーの中のゴミ箱アイコンをタップすると簡単に削除できます。こんな感じで画面に何もなくなったら、必要なオブジェクトを追加していきましょう。追加するときは右下のプラスボタンをタップします。そうするといろんなバリエーションのオブジェクトを選ぶことができるんですが、キャンディー部分は球体から作っていきたいので、このスクエアを選択します。スクエアを選択すると、大きさだったり分割数をカスタマイズすることができます。このバーを動かして、大きさは 0.6、 そして隣のタブをタップして、縦の分割数を8、そして最後のタブをタップして、横の分割を4に変更してください。そして画面を触る時のジェスチャーなんですが、2つの指でアップにすることができたり、1つの指で触れるといろんな視点から確認することができます。そしてここの設定の部分が完了したら、カンファームをタップして形を決定します。そして視点をしっかり正面にした状態で編集していきたいので、右上の Z、Y、X のアイコンがあると思うんですが、この Z をタップします。そうすると綺麗に正面を向いた状態で編集することができます。ここをオンにしておくと、指が触れても正面のまま視点は変わりません。もしこの視点のロックを解除したいときは、もう一度 Z のアイコンをタップすると解除できます。ではこの Z をタップして正面の視点にした状態で、この角張った球体を使ってさらにダイヤモンドの形になるように作り込んでいきます。左上のバーを見てみると、今一番右のアイコンがオンになっているので、オブジェクト全体を動かすことができるんですが、その隣にある面のアイコンに切り替えてみると、特定の面を指定して動かすことができます。
ちなみに動かした後にやっぱり元に戻したいという時は2本の指で軽くタップするか、左下の矢印をタップすると前の工程に戻ります。そして逆に1つ先の工程に進めたい場合は3本の指で軽くタップするか、右下の矢印をタップすると進むことができるので、ぜひこちらも活用してみてください。ではそのまま左上のバーの中の面のアイコンの隣にある辺のアイコンに切り替えてみると、こちらは特定の辺を指定して操作することができます。そして最後にその隣の頂点のアイコンをタップすると特定の頂点を操作することができるので、オブジェクトをどういう形に作りたいかによって面、辺、頂点のモードをそれぞれ切り替えてください。今回作っていくダイヤの形は頂点を操作するのが一番スムーズかなと思うので、この頂点モードにしておきます。そしたら一番上の頂点の部分をなくして上は平らにしておきたいので、まずこの一番上にある頂点をタップします。ちなみにこの黒い背景の部分をタップすると選択が解除されるので、もし間違ったところを触ってしまっても他のところをタップしてもう一度選択し直せば大丈夫です。こんな感じで一番上の頂点を選択できたら、右上のバーの中の一番下にある赤いバツボタンをタップします。そうすると簡単に平らになりましたよね。視点を切り替えて上から見てみるとこんな感じです。頂点がなくなってまっすぐになっているのが分かりますよね。ではこのまま同じように頂点を操作してダイヤ型にしていきましょう。もう一度正面からの視点にして下半分の頂点を選択します。複数の頂点を選択したい場合は左下の指のアイコンか投げ縄のツールを使うと複数選択することができます。この指のアイコンをオンにしてみるとこんな感じで触れた頂点を複数選択することができて、投げ縄アイコンをオンにすると四角で囲ってまとめて選択することができます。今回は投げ縄ツールを使って複数の頂点を選択してみましょう。この投げ縄ツールがオンになっている状態で、この球体の下半分が入るように四角で囲います。こんな感じで下半分を囲えたらペンを離してみると、囲った中にあった頂点が複数選択されている状態になっています。この複数選択されている頂点は一気に一緒に動かすことができるので、少し上に持ち上げていきます。左上のバーの中の上から3番目のこちらのアイコンをオンにしておくと上下左右に操作することができるので、ここをオンにした状態で緑の矢印を上に引っ張ります。こんな感じで選択した頂点だけを持ち上げることができるので、ここの部分が狭くなりましたよね。次はこの間の部分を少し広げていきたいので、この頂点を選択して下に下げていきます。先ほどと同じように投げ縄ツールをオンにした状態で動かしたい頂点を囲います。そして今度はこの部分を広げたいので、この部分がオンになっている状態で緑の矢印を今度は下に引っ張ります。はい、こんな感じです。ここまでできたら下のこの部分をもう少しキュッと細くしたいので、ここも少し動かしてみましょうか。大きさを調整したい場合は左上のバーの中の上から5番目のアイコンをタップします。このアイコンをタップすると横に広げたり縦に広げたり全体的に大きさを変えることができるようになります。ただ今みたいに真ん中ではないところにこのスケールのアイコンが来てしまうと、ここを軸にして大きさが変わってしまいます。このダイヤモンドの中心を軸にしてここを細くしていきたいので、上のバーの中のこの丸が交差したようなアイコンをタップしてみてください。そうするとオブジェクトの中心にスケールアイコンが移動してくれます。この状態で真ん中の白い丸をタップしてぐーっと広げてみると、選択しておいた頂点だけが動いて大きさを変更することができます。はい、こんな感じになれば OK です。では最後にキャンディの一番下の頂点も最初に消した上の頂点と同じようにこちらも消して平らにしていきます。何も選択していない状態で一番下の頂点だけをタップして右のバーの中の赤いバツボタンから削除してください。これでキャンディ部分は完成です。では次に持ち手の土台部分を作っていきます。
この後の操作がしやすいように作っておいたキャンディーは少し上に持ち上げておきます。左上のバーの中の一番右のアイコンをタップして、上下左右に動かせるこちらのアイコンがオンになっている状態で、緑の矢印を上に引っ張って移動させます。この下準備ができたら、オブジェクトを追加していきたいので、右下の緑のプラスボタンをタップして、この円柱アイコンをタップします。そうすると球体と同じように大きさだったり分割数を変更できるので、横の大きさは 0.6、 高さは 0.150、 そして縦の分割数を50にしてカンファームをタップして形を決定してください。そしたらここがオンになっている状態で、緑の矢印を上に持ち上げてキャンディーのすぐ下に来るように移動させます。そしたらこの土台部分はキャンディーとは違って少しだけ丸みが欲しいので、少し角の部分を削っておきましょうか。正面からの視点の状態で辺を操作できるモードに変更して、左下から投げ縄ツールを選択します。そしたら土台の上の部分だけの辺を囲って選択してください。はい、こんな感じで上だけの辺を選択しています。そしたら左のバーの中の下から3番目のアイコンをタップします。この機能を使うと1つのツールを2つに分けることができるので、簡単に角を取ることができます。少し見やすいように正面の6は外しておきましょうか。この状態でこの青いアイコンを触ってスライドさせてみると、こういう風に角が簡単に取れるのがわかるかなと思います。この角の幅はお好みで操作してみてください。私はこのくらいにしてみました。では下の角も取っておきましょう。同じように正面からの視点にして、投げ縄ツールで下の辺だけを囲います。そしたら正面のロックを一度外して、青いアイコンをタップして角を取ってください。はい、ここまでできれば OK です。土台はこれで完成でもいいんですが、さらに仕上げの状態が綺麗になるようにちょっとだけ手を加えておきます。正面からの視点の状態にして、投げ縄ツールを使って一番上だけの辺を選択してください。そしたら前からの視点のロックを解除して、左上の面のモードに切り替えます。そしたらそのまま左のバーの中の下から3番目のアイコンをタップしてください。ここをオンにしておくと、中心に青いアイコンが表示されます。このアイコンをタップしてスライドさせて、このキャンディーと土台のちょうど中心くらいに線が来るところでペンを離します。こんな感じになれば OK です。そしたら下の辺も同じ手順で調整します。前の視点の状態で、こちらは辺のアイコンがオンになっている状態にしておきます。そしたら投げ縄ツールを使って一番下の辺だけを選択してください。そしたら同じように前からの視点のロックを解除して、左上の面のモードに切り替えたら、そのまま左のバーの中の下から3番目のアイコンをタップしてスライドさせて、だいたい上の面と同じくらいの位置に線が来るあたりでペンを離します。ざっくりで大丈夫です。ここまでできたら左のバーから全体モードに切り替えてください。そして土台のオブジェクトを選択した状態で、右のバーの中の上から5番目のアイコンをタップします。そうすると簡単に全体を滑らかにすることができました。一気に全体の角が取れて少し丸みが出ましたよね。これで土台部分は完成です。では最後に指輪の部分を作っていきます。新しいオブジェクトを追加したいので、右下の緑のプラスボタンをタップして、ボーラスというアイコンをタップして追加してください。そして同じように大きさを調整していきます。横の大きさは 0.3、 そして縦の大きさは 0.074、 縦の分割数は24、横の分割数を24にしたらカンファームをタップして形を決定します。この指輪の部分は正面に輪っかの部分が来るようにしたいので、90度回転させてみましょう。この指輪のオブジェクトを選択している状態で、右下の角にあるこのアイコンをタップしてみると、このオブジェクトの詳細を操作できる画面が開きます。この上の方にあるローテーションの X の値を90に変更してください。そうすると綺麗に輪っかの部分が正面になるように回転しました。
ここを設定できたら、もう一度同じアイコンをタップすれば閉じることができます。そしたら上下左右に動かせるこのアイコンをオンにした状態で、上に移動させて全体のバランスを整えます。はい、私はこのくらい重なる位置にしてみました。そしたら指輪部分も全体を滑らかにしておきましょうか。こちらの全体モードで指輪を選択している状態で、右のバーの中の上から5番目のアイコンをタップします。そうすると簡単に綺麗な丸みのある指輪になりました。これで全てのパーツは完成です。では次に色を塗っていきます。キャンディー部分を選択して、右上のこのシャッターボタンをオンにしておきます。そしたら一番右下のアイコンをタップしてください。そして開いたページをスクロールしてみると、この中の項目を操作することで質感だったり色を自由に変更することができます。まずベースカラーを変更したい場合は、このベースカラーというところをタップしてお好きな色を選択してください。私はバレンス 3D のメタリックな質感がすごく好きなので、色は少し控えめにしておこうかなと思います。そしてこの下の項目は質感を変えることができるバーなので、それぞれ自由にバーを動かして好きな質感を探してみてください。私はこんな感じの質感にしてみました。この土台と指輪の部分も同じようにカラーを塗っていきます。選択してベースカラーを変更して質感を変えるという手順で好きなカラーを塗っていきましょう。はい、こんな感じで全てにカラーを塗れました。では最後に仕上げとして全体の色味を調整していきましょう。右上のバーの中のシャッターアイコンがオンになっている状態にしておいてください。ちなみに歯車の隣のアイコンをオンにしてみると、一気にリアルな質感にすることができるんですが、今開発中で少しバグが多いみたいなので、今回はこのシャッターアイコンのモードを使って編集していきます。ではまず背景の色を変更しましょう。オブジェクトがない黒い画面をタップして、何も選択していない状態にします。そしたら一番右下のアイコンをタップして、操作画面を開きます。そうすると、このバックグラウンドという項目からタイプを選ぶことができるので、ここのタイプをカラーに変更して、ここからお好きな背景のカラーを選んでください。そしてその下のバーを動かすと全体の明るさも変更することができるので、ここで色味の最終確認をしていきます。こんな感じでお好きなカラーに変更できたら、作った作品を画像にして保存してみましょう。好きな視点から撮ることができるので、指で動かしながら好きな画角になるように調整してみてください。こんな感じで大体画角が決まったら、右下にある共有アイコンをタップして、一番左のIMG をタップします。そして問題なくちゃんと画角に収まっていたら、カンファームをタップして画像を保存してください。では最後にしっかりプロジェクトの保存までやっておきましょう。オートセーブをオンにしていても、必ず最後の編集状態まで保存できているわけではないので、最後はしっかり保存しておくのがおすすめです。プロジェクトを保存するときは、左下の角にあるアイコンをタップして、上のセーブをタップすれば簡単に保存することができます。はい、今回のチュートリアルはこれで以上になります。お疲れ様でした。かなり新しいアプリなので、開発中のところもいくつかあるんですが、このアプリのできることと得意なことが、今まであった iPad の 3D アプリとは全く違うものなので、個人的にも今後すごく楽しみなアプリの一つです。あとは今英語だけなので、日本語にも対応してくれたらすごく嬉しいなと思います。もしバレンス 3D 気になる方が多そうであれば、また動画にしてみようかなと思うので、リクエストなどあれば気軽にコメントしてください。この動画が参考になったよという方は、高評価とチャンネル登録をしていただけるとすごく励みになります。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。